ここは埼玉の森の奥深くにある宿屋の滝。一歩足を踏み入れた瞬間、空気が変わるのを感じます。聞こえてくるのは水が落ちる音だけ。それはまるで心を浄化する音のよう。岩を伝い静かに流れ落ちる清らかな水。長い年月をかけてこの場所を守り続けてきました。ここは古くから力が宿る場所とも言われる神秘のパワースポット。宿屋の滝、あなたもきっとこの静けさの中で本当の自分に出会えるはずです。